搬送後のスキャンでは異常なしです。まとめて処分してしまった方が連邦にとっては安全ですが。愚かしい代償行為かな。人類なんて滅んでしまえばいいんだよ。人は遅延と血縁によってかたどられるもの。己を失えばたやすく崩れる。巻き起こる怪奇現象の数々、その裏には想像を超えた存在が。俺ガンマモン。この秋全く新しいミステリーの世界が待っている。奴らは君のそばにいる。デジモンゴーストゲーム。グンマちゃんだよ。グンマちゃんはどこかにある不思議な世界、グンマで毎日何をしてると思いますか？友達のアオマやミーミと冒険に出かけたり、この世界のお祭りに行ったり、大人の世界を覗いてみたり、時々ちょっと悩んだり、困った時は不思議なパワーで何とかしたり、ぐんまちゃんの毎日は楽しいことがいっぱいです。おお、なぜ私とわかった？代謝がいいのかな。すぐにお腹すくんだよね。ゴッドマザーの弟子になったってことよね。これは特に害はなさそうだし、今は見逃してあげる。気づいちゃったの、ミコちゃんがこっち側の人間だってこと。見えるんでしょ。二度と会えない家族がいるので。クズじゃな。この男も懐かしい感じがする。いつも私がピンチになると助けてくれるのよ。いつかまたどこかで会えるはずです。僕が欲しい。俺関係ないよね。呪い。日浦エリカ。変な話だけどな、自分の素性を明かして呪うなんて。自分は言われてやってるだけですんで。君がいてくれないと困る。ちょっ、ま、抜けて。大丈夫、ゆっくりやるから。自分の身は自分で守りますから。俺にコンビ組ませるってことはよっぽど優秀なベテランなんすよね。自分はデータしか信じませんので。レゾンデートルのパーティーを始めよう。奪ってしまおうか。命かけてやってますか。仕事セレモナか。私は負けない。正直俺たちの中には N44 のことをおとなしく思っているやつもいる。私はあなたの打ち上げが成功したとしても認めない。イリニャンさん、私のことはアーニャと呼んでください。空に行きたい。君は同じ夢を見る同志だ。輝くステージ、プリマジに憧れている。お祭り大好きな中学1年生。魔法のようなプリマジのステージには秘密がありました。そう、実は本当に魔法だったんです。祭りはある日突然現れた元気